ヘリテージです。いや、ヘリテージの白ってやばこのめっちゃくちゃかっこいいね。感じがあるな。これいいな。これかっこいいっすね。しかもホワイトブラックだ。エンジンはクロームか。エンジンクローム。でもホイールがブラックになってる。これはかっこいいわ。ナウいね。これはかっこいいっすね。ナウいね、ナウいこれね。あ、で、タンクのこのエンブレム青なんだね。かっこいいっすね。これナウいね。後ろのテールランプがさ、25、あ、そうだそうだ。2025からこの、そうですね。これがすごい超かっこいいです。イケメンだな。イケメンだね。これイケメンいや、だ。女性なんじゃないですか、これは。本当。女性。セクシー。はい。セクシー。いや、やっぱヘリテージのハンドルってすごく乗り心地がいいんですよ。長距離走行で一番乗りやすいハンドルかもしれない。ほんとバランスがいい。まあちょっとね、ハンドルもう少し起こしますけど。いやー、白のやっぱホワイトパールいいね。ホワイトオニキスパール。パールっていうのはこういったラメが入ったりとか単色じゃないっていう意味ですね。